こんにちは、速稼塾の久保です。今回の動画は富山の S さんというね、私の視聴者さんでもあり速稼塾の塾生さんへの返信動画になります。内容はですね、 FX のこととそれからコロナ融資のことについてになりますので、ちょっとねご興味のない方はここで動画の方をドロップアウトしていただければと思います。さあ、その本題なんですけども、昨日から FX を取らせていただきましたということで、 N の連チャンドンズバできましたよね。これはね、仲間のトレーダーがどっちとも言えないっていうところ、まさに私がねレンジに入ってるところは私もどっちとも言えないんですよ。で、上に抜けるのか下に抜けるのかってことが分からなかったんですけども、抜けたら N でズバズバズバと稲妻のようにいくというふうな形で見ていたんですけども、それがまあね、月火水ストライクしたかなってことです。あのレンジ相場の時って私もね、やることがなくって本当にやきもきしちゃうんですよ。で、多分仲間のトレーダーとか他のプレイヤーさんっていうのは、そういう時はドル円ではなくて他の通貨にスライドするはずなんですけども、私の場合はですね、ドル円以外やるつもりがないんで、あのレンジに入ったなと思ったらね、しばらくほっとくんですよね。まあ見ることは見るんですけども、もうね完全にアニメを見に行ったりね、ナイトライダー見に行ったりとかするわけなんですよ。そういうふうに気分転換をして、で朝の相場解説で、あ、これ N 破ってくるかなと、相場を何ですか、トレンド転換するかなとかね、今回の場合はレンジですけども、レンジ相場を破ってブレイクするかなと思った時に、しっかりと N ってものを書いていくわけなんですね。こういうふうに、あのやっぱりレジサポを見ればいいんで、私の力っていうのはレジサポをすごく信用するしかないんですよね。他の指標がありませんので。だからレジサポでぶち破ったら、それが今度サポートになって下の方に向かう NNN っていう風にね、 N が続く限りずっと追っかけていくみたいなことになります。で、今日のね追加の動画でもお話しましたけども、この N がいつ終わるのかっていうと、 N の、なんですかね、下に突き抜けるところが N のね、あの跳ね返りと同じか、そこに達せずに上に行った時っていうのは転換する可能性が大きいんですよね。これもだから勝負の勝負でございますんで、まだね N は終えるんですけども、ダブルボトムみたいになるまではちょっと行こうかなと思うんですよね。それから食料の備蓄についてもちょっとお話しさせていただきましょうか。食料の備蓄はもうそうですね、おおむね私は1年分済みましたんで、多少近所の方とかね、お配りする分もストックしておいて、で結構ね疲れましたね。お米がすごい量になりました。お米10キロをねかなり買うんですけども、資金的にも、それからお店の在庫が空っぽになっちゃうんで、一気に行ったらだいたい40キロずつ 4袋ですね、4袋ずつ何回にも分けて買いに行くって感じですよね。で、あとコロナ融資ですね。コロナ融資の件ですけども、やっぱり本格化してきたでしょ。今ね申し込んでもちょっと時間かかります。なんかね、今4月の29日ですけども、6月給付とかになったり、面談が1ヶ月待ちとかになるみたいなんで、もちろん各都道府県によってもね、市区町村によっても変わりますけども、私のところは申し込みが早かったんで、申し込んで3週間で実行という形になりまして、もうそろそろ実行される日時だと思うんですよね。おそらく30日には実行されるんではないかな、というかもうすでに入ってるかもしれませんけどね、ちょっと銀行に行ってないんで確認できませんけども、まあこれをね、機会に、まだまだね、ちょっとこう、例えばセーフティネット融資とか、他のこともチャレンジしていったりとかね、信用金庫とか行ってみようかなと思います。まあそういうのを次々と繰り返して、まあ融資額で1億円をね、取り付けて、その1億円をもとに2億円を作って、まあ税効果もありますんで、まあ5000万とか6000万残せればいいかなっていうふうなプログラムですね。それが今年の私の計画です。手元の資金で1億円作れないことはないんですけども、結構時間かかるんですよね。そう考えてれば元金が多ければ多いほどいいですし、まあ FX もこの調子でしたらね、資金量増やしてできないことはないと思うんですよ。ただね、やっぱりこう事業に対しての融資をいただいてるんで、 FX に資金を入れることはできないかなと思いますし、当然ですけども投資案件に入れるのはもうご法度なんで、それはしないようにしようかと思いますけどね。きちんと事業を繰り返して立て直していって、できちんと利益を上げていくってことをしようかと思います。まあ基本的には物販通販でやるということですけどもね、でもね、S さんも会社の方で使ってみていただいてるみたいですね。助かっているということを書いてますんで、本当良かったなと思います。まあ詳細というかね、細かい書類の書き方とかまではやってないんですけども、ただこういう情報があって、どういう考え方でやればいいのかってことだけでもお伝えできればなと思ったところでございます。それではまたお便りください。ありがとうございました。